さあ皆さんこんにちは、スノーボーダーの青木玲です。パクです。さあ本日もパクちゃん来てくれております。ありがとうございます。どういたしまして。前回パクちゃんは H のメタル66で滑ってくれたじゃないですか。そうです、そうです、はい。そんなパクちゃんにぜひこの板を乗ってくれと、僕の VL63 を今お渡しして、はい、セッティングをちょっと変えたんですよね、角度とかもね。そうですよね。今回どんな感じですか。今前足30、30後ろがプラス9ですよ、ね、プラス9度、はいはい、さっきよりもだいぶ横乗りになった感じのそうですよ、ね、パクちゃんのラウンドボードの滑りをそうですよチェックしたいなと思いますので、ぜひぜひ一本よろしくお願いします。よろしくお願いします。じゃあ行ってみます。初めて乗るんでしょ。あ、そうですよ。初めて乗るパクちゃんの VL63。 やっぱ広いですよね。幅は結構あると思います。行ってみよう。さあパクちゃん一本乗ってみてどうですか。いいな最初やっぱり S と全く感じ違うですよね。 S よりやっぱり幅があって、はい、ちょっと違和感があったけど、うん、でも雪ちょっと圧雪板とか、うん、少し乗りやすいのにパンだったらすごい走るみたいなじゃないかと思います。おお、ありがとうございます。そう、今日はねちょっと雪がねボコボコして、人もさっき多かったのであれだったけども、基本的にエッジカムとどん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 推進してこう滑っていく、速く走る板みたいな設計に、まあ、はい、うちの社長がしてくれたので、そこを知ってもらえたら超嬉しいです。あ、そうです、はい。もう一本くらいちょっと行ってみませんか。はい、もう一回やります、はい、お願いします。もうちょい仲良くなってください、はい、お願いします。お、貸し切りじゃないですか。バーンが各オンステージですよ。そうですね、いなくなってます。でした、バクちゃん。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございました。 VL 2本目になったらいきなり滑り変わったっすね。分かってきた感じがしましたね。なんか最初全然分からなくて1本目はね S 乗るの同じ感じで滑ったらもうびっくりして、うん、そうなんだ。 S ほどねポーションが効かないので。そうです。足元だけじゃなくてもう少し自分も行ってあげるってやると、はい、いいっすよね。そうですよね。2本目だいぶ乗れてたっすねいや、そうです、はい、よかったです、はい、僕知ってますよ。あのターンの時に1回ゴーグルガクッとなりましたね。 あれゴーグル直してるって思って、あ、なんかだいぶトリッキーなターンしてんなと思って、もうちょっとしっかりしないと、はいはい、いやでも全然違う人ですよね、うん、どんな感じでした印象は。形だけラウンド、うん、形だけラウンド、中身は、はい、まあ、H。 おお、そんな感じ、はいはい、おお、いいですね、いいですね。でも H より動きやすいから、うん、いろんなことできるのいた感じですよね。確かに幅があってエッジグリップが強いので、板立ててカーブしてる時間は本当に、はい、強いハンマーヘッドに乗ってるような印象があるかなって僕も思うんだよね、はい、でその後こう切り替えたりとか、あとはちょっとしたトリックやるっていうのが、はい、ラウンドボードだからできるじゃないですか。そうです。 H みたいなハンマーだとできないけどっていうところ、あとはちょっと柔らかい雪だったりとか、パウダーなんかでもそこそこ滑れたりするのが、うん、ね、このラウンドボードの、ね、良さかなと思うので、はい、こういった部分ぜひぜひよかったら韓国でも広めてください。はい、韓国でも頑張ります。パクちゃんもぜひ乗ってみてください。はい、乗ってみます、はい、今回は VL63 にパクちゃんに乗ってもらいました。どうもありがとうございました、はい、ありがとうございました。それではまた、スノーボーダーの青木玲でした。ありがとうございました。